そう、こういう座椅子が置いてあったですよね。やばい。くしゃみに気をつけないと。マジくしゃみ気をつけないと。歯抜いたところが広がる。いや、だから最近さ、歯磨きするときもさ、めっちゃ気をつけながらやってんのね。なんかうがいとかもさ、なんかめっちゃガーってやっちゃいけないって、なんかゆっくりめっちゃゆっくりうがいしてくださいみたいな。だからね、マジで大変。歯磨きが一番大変。